検知すると自動的にパワーが上がる。隣のコーナー、10年式草刈り機をご紹介したいと思います。はい、すぐお隣こちらですね。同じくこちらも透明のパネルついておりますので、お近くでご覧いただけます。でこちらも奥にはずらりといろんなものが並んでいますが、まずは何からご紹介しますか。はい、一番向こう、MUR194D ですね。はい、非常にコンパクトな充電式草刈り機ですね。はい、草刈り機というとですね、充電のタイプそんなパワーないんじゃないのと思われるかと思いますが、一番これが手軽なタイプなんですけど、これでも十分草を刈れることができます。なるほど。まずは草に見立てた段ボールを切ってみたいと思います。ちなみにこの一番コンパクトのこのタイプで大体どれぐらいの広さというか作業ができるんですか。はい、そうですね、駐車場のご家庭にもあるかと思うんですけど、はい、それで約10台分の広さは軽々できてしまいます。結構持ちますね。そうですね。はい、ではやってみましょう。はい、音も静かです。はい、段ボールの板がもうスッと切ることができて、ね、簡単でしたね。はい、非常に軽快でした。もう草ならもっともっとサクサクと切れちゃいますね。切れちゃいますね。はい、とっても軽そうです。そしてその隣のものもご紹介します。可愛らしいピンクのですね、先端の刃もなんだか白い羽のような感じで可愛らしい形してますが、はい、こちらは樹脂刃といいまして、この部分がですね、プラスチックでできています。おー、触っても安心なんです。そうですね、形も特徴的でして、風の抵抗を受けにくい形状、さらに切れ味もいい形状になっています、はい。でさらに硬いものに当たると跳ね返ってくれるので、それによってですね、安心して使用することができる。さっきの金属の刃だと、どうしても私怖いわっていう方も中にはいらっしゃいますので、そんな方にはこちらの方もおすすめです。はい、では実際にこちらのカバーを確認してみましょう。では同じく段ボールの板をサクッと切っていただきましょう。はい、お願いいたします。こちらも音が静かですね、空回しが。はい、ではこちら側から、あ、こちらももうバッチリですよね。簡単に切ることができますね。はい、女性の方、初心者の方、ご年配の方でも安心してお使いいただけそうですね。女性の方はですね、伸縮ができますので、はい、今真ん中の部分が今伸縮を、はい、していますので、はい、伸び縮みさせることによって背が高い方から無年配の方までですね、簡単に、調節することができる。そして、はい、先端に向かって上がっております。はい、今本体が緩やかなカーブを描いている形になっております。はい、これによってですね、体にモーター先端の部分が近づきますので、ただ重さを感じにくくなります。非常に優しい設計ですね。そうですね、はい、ピンクで可愛らしいですね。では続いて今度はちょっとパワフルな見た目になってきました。はい、非常にこれ、バランスがいいタイプなんですけど、 MUR190SD ですね。こちらはパワーがあるので、はい、ダンボールではなく丸太でいきたいと思います。はい、じゃこちらも刃を入れていただくという形ですね。あ、でも空回しの音もそんなにうるさくないですよね。そうですね、もう簡単に作業することができます。そして草刈りやったことある方はご経験あるかと思うんですけど、刃物とカバーの間に草がたくさん入り込んでしまって詰まっちゃう。で、いちいち埋めて、はい、で手で取り除くっていうのをやられたことあるんじゃないでしょうか。そんな時にはですね、こちら逆回転の機能がついています。絡み取り機能ですね。今逆に回す。もう一回握ると、まっすぐ切断の方向に回るんですね。なるほど。これ手元一つで回転の方向を変えられるので、わざわざこうやってね、ガサガサっとやらなくてもパラパラパラと、はい、落とせることができますね。あ、それも意外とこう便利な機能ですね。そうですね。はい、はい、では続いて今度はより
ちょっと重そうな感じのが出てきましたか。そうですね、こちらは先ほどチェーンソーのところでもご紹介しました、はい、40ボルトマックス。あ、バッテリーのところが40ボルトマックス。はい、草刈り機もですね、あの非常に雨の影響を受けやすくて、うん、あ、濡れちゃってしまったとかですね、はい、あとは田んぼの近くで水が溜まっていて、水心配だわなんていう方もいらっしゃるんですけど、こちらバッテリーもウェットガードで防水性があります。そしてモーターがですね、後ろについてますので、はい、先端の部分はもう全く水心配ないということで、先端も軽いし水は心配もないという使い方です。回しやすいですね。はい、ではこちらも回してみたいと思います。でもカラファンシーとても静かですね。はい、ちょっと音が大きくなったというか、音の変化がありましたね。そうですね、これは実はスピードとパワーが上がってまして、はい、負荷を検知すると自動的にパワーが上がる機能で、負荷が少なくなると、回転が落ちるという機能がついております。楽々モードと言います。はい、あ、じゃあ充電式の時にちょっと心配になる、まあ、電力の、まあ、無駄遣いというか、はい、そういうのも抑えることができそうですね。そうなんです。これがついていることによってですね、非常に効率よく作業することができるので、どうしても皆さん時間、長時間作業されて広い範囲やりたいので、はい、1回の充電でどれだけ使えるのっていうのはいつも気にされるところなんですけど、こういった機能をつけることによって、効率よく草刈りができます。すごい、それも全部充電式っていうのがまたいいですよね。そうですね、はい、30ミリリットルのエンジン式と同じぐらいのパワーがありますので、もうパワーはもう十分、エンジン並み、エンジン以上のパワーを有しておりますね、うん、いいですね。こちら今度は草刈り機のコーナーをご紹介させていただきました。はい、今日は紹介したいものがいっぱいあってですね。いっぱいそうなんですよね、はい。